第3期ディープパープル物語。ある日、キーボード担当のリーダージョン・ロードはギターのリッチ・ブラックモアにこんなことを言います。なあリッチ、イアンとロジャーの抜けた穴どうするかね。ジョン、もちろん探さなきゃいけないんだが、音楽の路線はもうちょっとこうハードロック一辺倒というかブルージーな感じ、まあなんかそういう音楽にしたいんだよね俺は。話は遡って第2期ディープパープルの頃に戻ります。この頃ニック・シンパーとロッド・エヴァンスを抜けたディープパープルはボーカルとベースを探していました。そこへボーカルにイアン・ギラン、そしてベースにロジャー・グローバーを加入し、第2期ディープパープルをスタートさせます。そしてこの第2期ディープパープルが黄金期と呼ばれるディープパープルのメンバーとなります。まずこの第2期ディープパープル、In Rock というアルバムを発表します。この In Rock はチャイルドインタイム、スピードキングなどリッチーのギターテクニック満載のアルバムとなっており、まさに早弾き、そしてトレモラーアームのものすごいテクニック、ピッキングスクラッチングなど様々なテクニックを用いて聴くものを魅了するアルバム、そしてハードなロックに仕上がった彼らの一大転機とも言うべき In Rock のアルバムです。そして忘れちゃいけないのが言わずと知れた第2期ディープパープルの超名盤マシンヘッド。このマシンヘッドには言わずと知れたリフのスモーク・オン・ザ・ウォーターとかハイウェイ・スター、そしてちょっとブルージーなレイジーなんて曲も入っていて、第2期ディープパープルの最高傑作の呼び声が高いアルバムとなっております。その最高傑作の呼び声が高いこのマシンヘッドを引っ提げて出したライブアルバムが、そうライブインジャパン。このライブインジャパンの世界でものすごい評価が高いアルバムです。これにより日本でライブ版を出すというスタンダードを作ったきっかけにもなったと言われておりますね。ところがリッチーとイアン、この二人はなんか仲が悪いんですね。イアンとはなんか合わないな、俺もなんかあいつと合わないな。そしてリッチはこんなこと言います。なあジョン、俺ギアンとは合わないからさ、もうパープルやめるわ。それにロジャー・グローバーのプレーもなんだか気に食わないんだよね。え、ちょ、やめる、ちょっと待って、実はギランはバンドをやめるって言ってるんだよ。グローバー、そうだグローバー、どうしようかな。じゃあグローバーはやめてもらおうか、まあ、解雇だな。そしてついに1973年ボーカルのイアン・ギランが脱退してしまいます。そしてなぜだかベースのロジャー・グローバーも解雇という形でバンドを去っていきます。ここに第2期ディープパープルの終焉を迎えた彼ら、オリジナルメンバーのジョン・ロード、ギターのリッチ・ブラックモア、イアン・ベースのドラム、この3人が残ってしまいました。バンド存続のために後任を急いで見つけなければいけない状況になった彼らディープパープル、果たしてどうなるのでしょうか。そこへ白羽の矢が立ったのがトラピーズというバンドにいたグレン・ヒューズです。このグレン・ヒューズのライブを見に来た3人は、彼なかなかいいじゃない、しかもあのハイトーンを出せるし、お、なんかすごい人材いるじゃないということで、グレン・ヒューズに加入の打診をします。ところがグレン・ヒューズこんなこと言うんですね。俺さベースなんだけどさ、このハイトーンのボーカルにも自信があるんだよ。だからボーカルとして入るんだったらまあ加入してもいいよとリーダーのジョン・ロードに言います。いや、ちょっと待って、あのボーカル実はポール・ロジャースをさ入れる予定なんだよ。え、ポール・ロジャースか、うん、まあポール・ロジャースならしょうがないか、じゃあ俺はベースで頑張ることにしますよ。このポール・ロジャースっていう何者かというと、まあ、知ってる人は知ってると思いますけど、まあもう伝説的なボーカリストですね。まあフリーというバンドのボーカルがもともと最初で、その後ですね、まあ後々なんですけど、フレディ・マーキュリー亡き後のクイーンのボーカルを務めるという、まあ大物ですね。この大御所のポール・ロジャースを入れると
いうことでグリーンヒューズはベースで頑張るということにしたわけですね。でリッチも言うわけですね。今度さ、ヤンギランみたいなハイトーンじゃなくてさ、ボーカルはフリーのポールロジャースみたいな、ああいう声ブルージーなこうのがいいんだよね。難易度高くないか。そしてポールロジャースに打診します。おお、ジョン・ロードだけど、ポール元気かい。実はうちのボーカルが辞めたんだよ。ということでさ、君と一緒にやりたいんだけど、うちのバンドに入ってもらいたいんだけどどうだろう。そうか、それは非常に嬉しいんだけどさ、実はフリーを辞めて今文字通りフリーなんだけど、新しいプロジェクトを立ち上げたいんだ。だから今回はごめんね、またやるとき誘ってよ。ということで作ったポロジャスの新しいプロジェクト、バッドカンパニーですね。ミック・ラルフスとか、まあ、あのフリーにいたサイモン・カークとかね、を引き連れて、このバッドカンパニー。フリーはね、ちょっとブルース色が強すぎたバンドで、私も大好きなバンドなんですけど、このバッドカンパニーはね、もうちょっとね、アメリカ寄りに寄せたというか、もうちょっとキャッチーでポップな、わかりやすい音楽を目指して、まあ、多分ね、フリーよりは売れたバンドになったんじゃないかなと思います。このバッドカンパニーを結成したために、ディープ・パープルは入らない、お蔵入りになったということで、ポロジャース見送られてしまいます。ボーカルがポツンと穴が開いたところですね。グレン、ポール・ロジャースダメだったわ。ボーカルはまあ一からまた探し直すから、グレンはとりあえずベースで頑張ってほしいんだよね。あ、そうなんだ。まあまあ、とりあえずまあ、ベースで頑張るよ。そして結局、一般公募をすることになり、4000人いる公募者の中から、デビッド・カバーディルも応募した。彼はですね、この応募したテープをですね、酔っ払いながらビートルズのイエスタデーを歌ったのを、まあ、送りつけてきたというわけですね。まあ、イエスタデーですね。なんかちょっとあの今のデビッド・カバーディルとは似つかわしくない感じの曲線、選曲ですけど、まあ、イエスタデーを送ってきたということですね。で、ある日ジョン・ロードがね、こんなこと言います。おい、リッチー、これ聞いてくれよ。デビッド・カバーディルってやつがいてさ、こんなやついたのか。いや、気づかなかったけど、こいつなかなかいいぞ。そう思わないか。こんなやついたんだな。びっくりだな。こいついいな。まあ、リッチーはうなずくばかりで、その時ギターのネックを一生懸命拭いていたという逸話も残っているそうですね。まあ、リッチーあくまでもこうクールですね。まあ、こうしてデビッド・カバーディルがボーカルに加入することになったということで、めでたくめでたくディープ・パープルのオーディションに受かったということですね。なんでもなんかこうなかなかで、ね、連絡が来なくて、友人にパープルに入ったんだなんて先バシバシって言っちゃって、なかなか連絡来ないもんだから、あ、これ落ちたなと思って、友人にはやっぱり俺から断ってやったぜ母みたいな感じで言ったという逸話も残っておりますね。まあ結局デビッド・カバーディル合格して、スタジオ行くわけですね。よろしくお願いします、デビッドと言います。というけど、なんかちょっとね、ぽっちゃりしてたんですね、運動不足で。で、しかもなんかね、メガネかけて洋服もね、いまいちだったらしくて、それを見たね、リッチーが、なんか、お前ダサくね?みたいな感じで言うわけですね。お前しかもなんか、ロッカーにふさわしくない、なんかこう体型というかね、絡むなんかちょっとやばそうだし、なんとかできないのかいって言ってね、まあ、それで、まあ、ダイエット頑張りますって言って、まあなんとかね、パープルのデビューのために一生懸命頑張ってダイエットしたと。いうことですね。まあ、まあそんなこんなでこうして第3期ディープパープルがスタートするという運びになりました。めでたくめでたく。で、一応ラインナップ紹介しておくと、ボーカルがデビッド・カバーディル、そしてキーボードはリーダーのジョン・ロード、ギターは言わずとして出たリッチー・ブラックモア、ドラムがイアン・ペースで、ベース、そしてボーカル・コーラスもグレン・ヒューズという最強のラインナップの第3期ディープパープルが発足したわけですね。で、メンバーたちはですね、新しいアルバムのためにスウェーデンにある古城にこもって、新しいアルバムのレコーディングを開始します。まあ、スウェーデンの古城っていう情報もあるし、まあ、あのマシンヘッドを作った時の、ね、スイスモントルの、ね、あのホテルをまた借り切ったと、
まあ、こんな情報もあるんですけど、まあ、どっちが本当なのかね、ちょっと私よくわかんないんですけど、まあ、詳しい方いたらね、ちょっとコメント欄で教えていただければ、助かります。お願いします。そしてアルバムバーンの制作に取り掛かって、まあ、放題で言うと紫の炎ですね。この制作に取り掛かったということですね。で、ミステリーテッドっていう曲が、ちょっとブルージーなあのスローナンバーがあるんですけど、これはあのデビットものすごく気合が入ってて、すごいお気に入りで、これはもう絶対にもう渾身の魂を込めて歌いたいような曲だったらしいんですけど、まあ、そのプレイバックを聞いた瞬間に、こんな全然ダメだわっていうことで、もうなんか泣いてたらしいんですね。ああ、全然ダメだ。情けない、こんなプレイバック。ってすごく落ち込んでたところへ、リッチーがなんか珍しく慰めに来たそうですね。デビット、大丈夫だ。君ならきっとうまくできるよ。と言って、デビット・カバーデルを慰めに来たという逸話が残ってます。この二人仲いいんですかね？どうなんですかね？あんまりその辺の情報はありませんけど、まあ、とにかくこういう逸話があった。それで、デビット・カバーデルは気を取り直して、あの、録音、レコーディングのミステリー・テッドが出来上がったというわけですね。あれ、すごいいい曲ですね。そして、1974年。アルバムバーンがリリースされます。これ超名盤ですね。まあ、個人的にはですよ、個人的にはあの第2期ディープアップの最高傑作と言われるあのマシンヘッド、あのマシンヘッドよりもこっちのアルバムが大好きですね。多分あの私の中ではディープアップの一番最高傑作のアルバムといえばこのアルバムだと、個人的には思っております。このバーン素晴らしいアルバムですね。そして同年、カリフォルニアジャムという、まあ、あの一大イベントがあったんですけど、まあ、そこに ELP、エマーソン・レイク&パーマってプログレッシブロックのね、あの人気バンドがあったんですけど、それの前座としてね、出演して大好評を博すというわけですね。いや、ELP の方がメインなのかよってちょっと思ったんですけど、まあ、ELP の前座として出ると。まあ、このカリフォルニアジャムにはね、確かピンク・フロイドとかも出てるんですよね。まあ、今で思うとそうそうたるメンバーですけど、なんかちょっとメンツ見るとプログレッシブロック色が強いのかな。 ELP にピンクフロイド、まあ、パープルもねハッシュとかやってた時はちょっとプログレっぽい感じもしたんですけどね、まあ、今ではハードロックバンドとして認識されてますけど、まあ、とにかくこのカリフォルニアジャム、まあ、これがねメインの ELP を食うほどの大人気ぶり、まあ、あのオープニングのバーンから始まるんですけど、まあとにかくねすごい評価が高くて、これによって世界中に一気に、まあ、ディープアップの名を知らしめたと言っても過言ではないぐらいのカリフォルニアジャムでしたね。ところがですね、なんかグレンの目指すファンクとかソウル音楽とかってあいつやりてえみたいだけどさ、俺そういうのやりたいのとちょっと違うんだよな。もっとこうクラシックを基調にしたさ、なんかブルースショックが強いというか、なんかそういうのをやりたいんだけど、ファンクとかそう、なんかちょっと違うんだよねっていう風に音楽性の違いが徐々に出始めます。そしてクォーターマスっていうバンドのカバーを他でやってたんですけど、まあ、それのね、カバーの出来がものすごく良くて、リッチがすごい気に入っちゃったんですね。で、それを、まあ、パープルのメンバーに、クォーターマスのカバー曲、これすごくいいからさ、次回のアルバムにこれ入れないって言ったら、おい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 、リッチ、カバーなんかダメだよ。オリジナル曲で勝負すんだよ。と言って反対されます。そしてそんな中アルバム、ストーンブリンガー、嵐の使者という放題がついてますけど、まあ、それがリリースされました。まあ、絵がすごく雑でちょっと申し訳ないですけど、まあ、ちょっとね、さささっと急いで書いたんで、もうすごく雑ですけどね。まあ、とにかくストーンブリンガー、嵐の使者。このアルバムも、まあ、結局リッチーの最後のアルバムになってしまうんですけど、すごくいいアルバムで、まあ、私もバーンと同じぐらい聞き込みましたね。もしかしたらマシンヘッドとかインロックよりも聞いたかもしれないですね、こっちの方が。もう大好きなアルバムですね、ストーンブリンガー。そしてその後1975年、音楽性の違いからメンバースタッフの引き止めも虚しく、ギターのリッチー・ブラックももうメイン中のメインですね、がパリのライブ公演を最後に脱退をしてしまうということで、リッチー・ブラックモア脱退ということで、第3期ディープ・パープルの終演を迎えるという運びになりました。これが第3期ディープ・パープルの大きな流れですね。
まあ、個人的には人気の高い第2期よりもね、本当に個人的ですけど、まあ、これマイノリティかもしれないですけど、私も第3期の方が圧倒的に大好きですね。まあ、イアン・ギランのちょっとボーカルの声が個人的にね、あんま好きじゃないんで、まあ、デビッド・カバーディルとかポール・ロジャースとか、まあ、もっと言えばスティーブ・マリオットとか、ロッド・シュワットとか、ああいうね、ちょっとなんかこう、しゃがれたハスキーでブルージーな声の方が、まあ、個人的に好きなんで、まあ、第3期の方が好きなのかなっていう感じはするんですけど、こっちの方が好きですね。まあ、そういうことでですね、まあ、今回この辺でお開きにしたいと思うんですけども、次回は、まあ、この流れでですね、アルバム、バーンの、感想動画をちょっとね、撮ってみたいかなと思って企画しております。ただの、聞いた感想でなんで、まあ、個人的意見がバンバン出るじゃないかなと予想してるんですけど、専門的なね、うんちくとか歴史とかエピソードとか、まあ、多分あんま出ないかなと思うんですけど、ただ聞いて、うん、これいいねとか、うん、これ良くないなとか、まあ、そんな感想をね、ちょっとお送りするだけの動画を作ってみたいかなと思っております。今回はこの辺でお開きにしたいと思います。最後までご視聴どうもありがとうございました。次回もぜひ、バーのね、ただ単に感想動画やりだってみたいかなと思うので、ぜひ見てください。それではね、今のうちチャンネル登録、そしてこの動画いいなと思ったら高評価、そしてベルマークぜひともよろしくお願いします。では次回のバーの感想動画、まあ、くだらない動画になるかもしれませんけどね、ぜひともご覧ください。それではまた今日はこの辺でお開きにしたいと思います。皆さんさようなら。